やっぱりアインクラッド流の技は実践的だけど、使いこなすのは大変だね。そうか。キリトから教えてもらった技はたくさんあるから。たくさんとはいえ、すべての技を教えられたわけじゃない。優先度の高い剣、友情の青バラの剣クラスなら再現できるかもしれないけど、いや、借りて再現したところで、キリト、やっぱり君は不思議だな。え？記憶をなくしたベクタの迷子として突然現れ、きっと君の天職はどこかの剣士だ。それもとても強い。なのに、どうして君は記憶をなくしてしまったのかな？わからない。何か事故だとすれば、君の。ああ。ねえ、キリト。なんだ？ううん、なんでもない。ああ。I think so, that's it. あそこにいるのは。How long? なんて。なかなかの立ち筋だったよ。ただし、まだた。はい。すごいな。それでは、私は。ありがとうございました。メディナ。お前か。悪いな。そうか。いや、メディナの用がないなら。やはり何もな。ああ。猫。メディナ。お前。元気がないな。お前は何を言って。もしや、知らん。いつだか。いや、ま、お前がともかく。メディナ。私の気持ちなどかん。まだ諦めるのは。なんだと。野良猫に餌を。私が。そうすれば、その、まさか飼い主が飼い猫。するはずがないだろう。な。だから。私がこの子を。あら？ごめんね、今は餌を持ってないの。餌ならあるぜ。干し肉だ。ありがたく受け取っておくが。それはまあ。はい、干し肉だよ。あそこの餌食。あの女。おいしい。よかった。まさかメディナに猫好きの一面があると。でもメディナもこんな。Again an afternoon. さてと、なあ、ジェネレートサーマ。よし、よし、僕ジェネレートサーマルエレ。ユージオもできたな。うん。こうやって生成した。うん。まずはフォームエレメント。あれ。当たり前だよ。そうだけど。忘れちゃったのか。まあ、そうだ。あ、そうか。ああ、そうだよ。それに。まあ、まあ。でも。補ってくれ。相棒だから。それは、よし。あ、うん。仕方ない。そして、新生術の授業が終わった。リーナ先輩。いや、そうだ。もし。はい。も、ありがとう。わかりました。早速友情に。ありがとう、心。あ、もちろん行くよ。よし、
それじゃあ準備。でもちょっと不思議って、いや貴族の死、ほらどうして帝国。ああ、聞いたな。先生はこう言ってた。氷協会の確か北の洞窟、西忌まわしきアジンどもを滅する人民を守る役割を。その時完璧だ。印象的なこと。そうか、うん、自分の職責を全うしないなんてことが本当にあるのか。病気で動けないとか何かそういう理由があるならわかるんだけど。多分それはないだろう。衛兵隊の。それじゃあその答えを出す。ごめん。は？I think so. Finally. Okay. Guys, this is as much as I'll be recording in advance, and the next clip that you may see may be a little. So.See you then in 3, 2, 1. Hello guys, this is Otaku Among Gamers back with a video. As you already saw a minute ago, there was a clip that I pulled before this, and that was a clip of Yuji and Kirito fighting, and that was shot before I stopped the last video.And I couldn't have stopped fighting Yu-Gi-Oh since you couldn't. You simply couldn't stop fighting him. So I had to fight him anyway there. So I took the video anyway there. So you saw that first. And now I am starting the video. So this is the part where I start the video. So hello guys, back with the video. Yeah. And as you can see, this is the next part after.We have come out of there, and then we have come to a plane, and now we are going to Lina-senpai is going to teach us something new. I think I know what it's going to be. Let's continue. I'm going to put it in auto mode so that I don't have to press it all. Okay.Yeah, you can now use sacred arts. Okay, hold left shift to bring the sacred arts ring and select the desired sacred arts with WASD. Once you charge, come release, and to load the sacred arts, you can press to unleash the loaded sacred arts. Okay, sacred arts can be viewed. Okay.So this is where we use it. So let's use the, what is it? Luminous. Okay. Oh god. Okay. What did it do? Okay. Where's the hoppy rabbit? Okay.Okay, can I? Oh, nice! I want to use it again. Okay, got one again.さあ、行くよ。さあ、行くよ。行こうか、任せろ。行くぞ、行こうか、任せろ。Okay. So, last video, we were in the town, and now we are here using Sacred. So let's use them one by one. We did use Luminous, but I don't know what it is.Okay, you have to use combination of W and D to go sideways. Okay.
Okay, I want to use it on them. Okay, I want to Okay, I'll just finish it out. I got it again. Okay, that was fun. Okay, got that. I'll try one more though. Okay. Discharge! That looks like a shield. Okay, the bird is after me. Okay, let's see what this can do. It seems like I can use it all the time, but I don't think there's a limit up for now. For now, I don't know it. I just want to finish this boss. Okay, is that bird you figured out? No. Okay, got out and they're alive. Nice. I didn't actually use it on bird. That was nice. ジェネレートアンドライエメント。
Okay. So let's go where we should. Okay. No. Thank you. Okay, that's good. You need things now. I'll be pressing shift all the time and going to combat mode. And I don't want to do that, obviously. So at the moment, as I already told you guys, as Hina Senpai instructed both of us to go and do some combat training, Yuji gave us a great idea to do a sparring. Do some sparring, so Kirito went along with it. Yeah, that's it. Okay, and he loves it. Search the requested area. This game is very soothing to play. I mean, when you are going to places like this. No, get out of there. I have to take out the minions first. Oh. How are these people giving so much damage?
I forgot to level up my shield. Now you dead, boy. I'm trying to take them on. He's done for, okay. Both are down, are you serious? Are you serious? さあ、行くぞ。君と一緒だ。きっと勝てる。
調子が。Okay, that is not as much offensive as I expected. Ah!
Now you are down, boy. Finally we are done. It took a fair bit of time to take this guy down. Today's video may be a little longer than usual though. ご苦労様。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。はい。Okay, I'm glad as well. I'm glad as well that we finished that alive. I'm glad. I'm glad as well that we finished that alive. Oh god. We've got the trouble. 負ける気しないで。さあ、始めようか。Let's go to Swordcraft Academy.Let's go, boy. Let's go to Centauria Swordcraft Academy. Return to the North. The North Centauria Swordcraft Academy.Saving data, thank god it's saved. Okay, let's see the next part. なあ、ユージオ、貴族について教えてくれないか。分かったよ。僕もそんなにいろいろと知ってるわけじゃないけどね。貴族っていうのは特権階級で豊かな生活をしていたりする人たちだっていうのは想像できるんだけどさ、その貴族がいるのはこのノーランガルス北帝国だけじゃないんだよな。うん、そうだよ。このノーランガルス北帝国だけじゃなく、不朽の壁で隔てられた四帝国それぞれに存在するみたいだ。そういえば円形になった王都の町を取り囲むみたいに東西南北に四つの帝国があるんだったな。ああ、それぞれの帝国は大理石でできた不朽の壁で四等分されていて、それが国境になっているんだ。王都セントリアもその壁で四等分されているんだよな。南セントリア、西セントリア、だから北セントリア、東セントリア、南セントリア、西セントリアに分かれているんだ。それぞれの町が各帝国の首都になっていて、皇帝もそこに暮らしているんだよ。そうか、帝国だから皇帝がいるのは当たり前か。なるほどな。皇帝が貴族たちのトップ、ああじゃなくて頂点に立つものだってわけか。帝国の貴族たちの序列ってどうなってるんだ。皇帝の下にも貴族がたくさんいるんだろ。一等爵家から六等爵家までの貴族がいるみたい。なるほど、6つの階級があるのか。もうそういえば貴族って結構な人数がいるな。貴族は私領地から収入を得たりして裕福な暮らしをできるわ。貴族は私領地から収入を得たりして裕福な暮らしをできるのはわかるんだけど、他は一体何が平民と違うんだ。そうだね、大きなところで言うと平民には姓がないけど貴族にはある。あと貴族は定律修験学院を無条件で受験できるんだ。貴族ってあんまりいい印象がないんだよ。 I don't have the best impression of the man。 それにしても
貴族ってあんまりいい印象がないんだよな。ライオスや運命では思い切り僕たちを殺していたし、oh, those two people. 確かに I remember, ライオスや運命では思い切り僕たちをバカにしていたしね。そういえばキリトがザッカリアの剣術大会で戦った彼も貴族の血を引いていたんだっけ。ああまさかあんな風に禁忌目録の裏を書こうとする奴がいるなんてな。おそらく禁忌目録を守る気はあるんだけど、奴らは法律に対して平民とは違う感覚を持ってる。自分の欲望を満たすためならその法の抜け穴を見つけることが有用な手段だって考えたからな。貴族って確か一等借家から四等借家に平民に対して厳しい嫌なやつが多いんだっけ。そうだね、それは主に身も蓋もない言い方だけど、そうだね、それは主に資料地からの収入で生活している貴族がその四等借家までの階級に多いからだと思う。自分は働かずに資料地の小作人に厳しい課税をして贅沢をするような人たちだからさ。なるほどな。貴族が特権階級だってことは分かったけどさ、そうだね、貴族に与えられた特権ってどんなものがあるんだ。そうだね、貴族には貴族採決権というものが与えられているよ。貴族採決権は帝国基本法に定められた四等爵士までの貴族に与えられた権利だ。五等爵士、六等爵士および資料地の民に好きな懲罰を与えることができるものなんだって。そんなことが許されればめちゃくちゃじゃないか。ありがとう、友人。ビートコは前よりも分かった気がする。ありがとう、友人。貴族のことは前よりも分かった気がする。Really? Ask me again next time you're curious. そうかね。また気になったらいつでも聞いて。If I get the option to, okay.いや、大丈夫？なあ、ごめんな。大丈夫？ごめんな。ん？あのね、ん？あのね、もしかして、つまり。もしかして Nothing concrete, okay. そういえば、ん？それと、そういえば、Yep, and a bunch of them got mad at me for trying. あのさ、ん？あのさ、ちょっと、つまり、おい、ちょっと、おい、So let's go with the exams now. Exams even here. いいよ。あのね。うん。うん。ね。いいよ。あのね。いいな。ね。おい。いいな。おい。Isn't that the three goddesses who just came down in the underworld? To watch more what I'm talking about, go to any anime website to see what at online
アリサイゼーション、ワールド・オブ・ザ・アンダーワールド・パート2。その通りですな。ライオス殿。Go now, after seeing the video, this video. It won't disappoint you. やれやれ。おい。やれやれ。どういうことだ？これは。おい。それは。これはこれは。この通りです。全くその通りですな。ライオス殿。おお、ランゲージ。メディノ。大丈夫？なあ。しょうがないか。Deflecting any, deflecting any matter. Okay. Okay, got it. First try. Have a good one.Even more time. I'm trying. Generator, generator, mina serenade.Okay. I'm getting it right though. You guys must be shouting at me on the screen to do it right, but I can't. What did I do wrong? Different watchers in the human realm, among them are the Nakari style, High Nokia style.Mario style, Victoria style, Lit style, and Aincrack style. Aincrack? Yokatta. Yokatta.Whoops, what did I do?Thank you.
メディナ。メディナ、俺だよ、キリトだ。なんだ、お前か。やっぱりいつもより覇気がないな。なんでだろう。あと、それどころじゃない。メディナ、その、どうして裸足なんだ。さあな。あの生徒たちがやったのか。以前、私に構うなと言ったはずだが。そんな状況じゃないだろう。靴はどうしたんだ。もしかして盗まれたのか。盗みは禁忌目録で禁止されているであろう。それは知ってるよ。でもあいつらの仕業なのは間違いないんだな。やっぱりそうか。でも盗みが禁止されているならどうやって靴を隠したんだ。いや、それ以前になぜメディナがこんなことの標的になっているのかが俺にはさっぱりわからない。お前は本当に何も知らないのだな。禁忌目録で禁じられている盗みとは、他人の所有物を無断で自らに所属させることだ。他人のものを持ち歩くか自宅に置くかしてから24時間が経てば所有権が移動して盗みとなる。逆に言えば24時間以内に返却するのであれば、他人の所有物をどこに持ち出そうが禁忌違反にはならない。じゃああいつらはその仕組みを利用して禁忌に触れずにメディナの靴を隠したってわけなのか。禁忌目録に違反しなければ何をしてもいいっていうのか。奴らに言わせればそこにあったものを少々移動しただけだということだろう。それは私は仕組みは理解したよ。でもどうしてメディナがこんな目に遭っているんだ。それは私が。オルティナノスケが欠陥品だからだ。そのままの意味だ。欠陥品？これは私。どういう意味だ。どういうも何もそのままの意味だ。これは私が生まれる前のことだから、父から聞いた話なのだから。オルティナノスケはもともとは一等爵家であり、武官として高い評価を受けた一族だった。しかしある日、最高司祭様は我ら一族を欠陥品と呼び、二等爵家への降格を命じた。最高司祭っていうのは小売協会の一番偉い人だろう。その最高司祭の怒りを買ったということか。怒りを買ったなら降格どころでは済まないだろう。ともかくそういうことがあったのだ。最高司祭の気まぐれなのか、それとも何か思惑があったのか。欠陥品という認識があるために、他の貴族たちはオルティナノスケには何をしてもいいと考えている。皇帝も同じだ。オルティナノスケにわざと辺境の貧しい資料値を与えて他の仕事に就くことは許さない。二等爵士とは名ばかりの貧しい暮らしだ。六等爵士どころか平民の方がまだマシかもしれないな。最高司祭の一言が原因でそんなひどい扱いをされているっていうのか。ああ、今のままではオルティナノスケの私に待つ未来はろくなものではない。だから私は必ずや大きな武勲を立てて最高司祭様に認めてもらう。そしてオルティナノスケ、父の汚名を注いでみせる。この父の鏡の剣と共にな。二度と欠陥品など呼ばせないために。メディナのお父さん亡くなったのか。ああ、私の父はどんなに罵られ恥ずかしめを受けようとも誇りを失わない人だった。私はそんな父に報いたい。オルティナノスケは強く正しく誇りを失わない。それが家訓であり、私が父から受け継ぎし心情だ。この話を聞いた以上、だからメディナは一人で強くなったり武勲を立てることに執着していたのか。この話を聞いた以上は放ってはおけないな。迷惑がられるかもしれないが、メディナの力になりたいよ。お前には関係ないだろ。ああ、迷惑な。それに24時間経てば。そう言わずにさ、まずは手分けして靴を探しに行こう。
お前には関係ないだろ。それに24時間経てば靴は戻ってくるのだ。もう気は済んだだろう。私は行くぞ。ちょっと待てよ。Nothing is better than drinking tea and playing Sword Art Online. 今の俺にできることはあまりないかもしれないけど、なんとかしてあげたいな。ムカつけ、ムカつけ、ムカつけ。What is the meaning of I'm so steamed? Is it I'm so angry? もう、ムカつけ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 。あいつ、何の関係もないのに、なぜオルティナノスケである私に関わってくる。面倒だ、目障りだ、迷惑だ。何より、私はどうしてそんな奴に話してしまったんだろう。関係ないのに。何の用途は作れない。やあメディナ、どうも。私に何の用ですか。何の用途は作れないな。君と私は愛し合う仲じゃないか。要件を手短にお願いします。なんだその口の聞き方は。将来の夫に対して礼節を書くとは思わないのか。申し訳ありません。謝るしかできないのか。さすがは無能な欠陥品、オルティナノスケの一族だな。まあいい。お前は私より入学試験の成績も随分下だった。入学して以来の成績も随分と私に劣っている。自分よりも劣った者に対しては情けをかけなくてはな。なんだその目は。お前程度の実力では学院を出た後行く先などない。私に逆らう気ならば縁談は白紙だぞ。どうせお前程度の実力では学院を出た後行く先などない。オルティナノスケの人間を皇帝が騎士団に迎え入れることなどありえない。また信用ならない欠陥品に近衛兵の任務をお与えになるとも思えん。しかし聖号騎士になれば使えるのは最高司祭様となり皇帝陛下ではありません。何がおかしいのですか。なぜお前のような欠陥品が主席で学院を卒業し四帝国統一大会で優勝できると考えている。冗談も大概にしろ。お前にそんな実力があるはずもない。お前もバカな父親と同じようにあの貧しい資料地で一生を終えるのがせいぜいの行く末だ。お前とオルティナノスケの未来は私の手に握られている。逆らわない方が身のためだぞ。さて少しお前に頼みたいことがあるのだが聞いてもらえるだろうか。ここは学院です。それに私にはやるべき課題があって。いいのか。拒絶するなら婚約は破棄する。未来の妻として当然の義務だろう。いつも通り従順に振る舞えばいい。それが欠陥品にふさわしい役目なのだから。分かっているな。はい。ムカつく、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 ムカつく。そう、お前は私に黙って従っていればいい。それが欠陥品にふさわしい役目なのだから。あなたの縁談をなしにしても我らを疑っているのか。では我が息子とあなたの縁談をなしにしてもよいのですぞ。許す者だ。いつか必ずお前たちを。That's some emotional moment that I don't want to talk about. 私は負けない。必ずや我がオルティナノスケの汚名を注ぎ名誉を取り戻してみせる。私と一族の未来、そして誇りのために。
the cutscenes are pretty large. それにしても法学の授業の試験勉強って大変すぎないかな。近畿目録だけで1000を超える禁止事項があるのに、その上帝国基本法まで覚えなくちゃいけないなんてさ。キリトは記憶喪失で近畿目録の項目を全部覚えていないから余計にしんどいよね。そうなんだよ、笑い事じゃないぜ。それからこの上級法を優先せよって決まりはとにかく理解だな。もちろん近畿目録は上で帝国基本法がその次だから分かりやすくはあるんだけど、たまに似たような法律が重なった場合だとかを想定した引っ掛け問題があるからね。法の序列としては近畿目録、それから帝国基本法、その下に学院則とかの掟があるってわけ。貴族採決権は五等爵士、六等爵士の貴族、それから私領地民に何でも命じることができるって法だけどさ、貴族採決権は帝国基本法の中にある法律、つまり近畿目録の方が上級法として優先されるってことだよな。確かにそうなるけど、それがどうかしたの？だから人を罰するにせよ、貴族採決権に一応限界が設けられてるんだなって思ってさ。それでも恐ろしいよ。修験学院を退学だとか、学院の外周を走り続けろなんて命じられたらどうする？なるほど、上位貴族の奴らはいくらでも法の抜け穴をかいくぐれるってことだよな。今友情が挙げたようなものならばまだ可愛いものだ。きっとやる気になれば貴族はもっと残酷なことをできる。禁止目録の抜け穴をかいくぐるようなことは言いがかりだっていくらでもつけられるし、貴族も今後やっぱり注意すべきだな。キリト、ぼーっとしているようだけど、そろそろ勉強に戻った方が良くないかい？まあ悪い、ユージョ。そうだな、また始めるか。 Is it done or still going? It's still going. たまには普段行かないような店も覗いてみるか。今日もセントリアは賑わっているな。たまには普段行かないような店も覗いてみるか。そういえば学院で見つけた猫、まだあそこに住み着いている。この食べ物は腹をすかせる。なるほど、動物用の餌か。そういえば学院で見つけた猫、まだあそこに住み着いているなら腹をすかせているかも。せっかくだし餌を買っていってやるか。前に見たのにこの辺りに学院の敷地。前に見たのはこの辺りのはずだけど、いないな。もう学院の敷地からは出て行っちゃったのかもな。餌は無駄になっちゃったけど仕方ない、帰るか。ふざけるな。この声ではなぜ断る？まさかこの私に反応する気か？そういうわけでは。ではなぜ断る？ただ今は都合が悪いだけで。言い訳をするな。お前ごときが欠陥品のくせにこの私に逆らうとは生意気だ。邪魔をしないでもらえるか。おいあんた、お前は以前メリノといた男か。邪魔をしないでもらえるか。今は大事な話をしている最中だ。悪いけど目の前で友人が叩かれるのを黙って見過ごすなんてことはできない。ちょ、まあいいだろう。だがお前が私の邪魔をしたことは忘れない。次に会った時は覚えておけ。大丈夫かメディナ。余計なこと。あのまま見過ごすことはできないって。このままではまた頬を痛むか。治療が必要なら触るな。気にする。ごめん。
私は行く。本当に大丈夫なのか、メディナ。手が震えて。気にするな。平気だ。では、私は行く。おい、メディナ！普段は勝ち気なメディナがあんな風になるなんて、一体何に怯えているんだ。やあリーナ先輩だがなるほど、そうだよし、なるほど、そうだそれとありがとうございます。よしありがとうございます。ジル・サージェント・オー・ガード。なあ。キッド、ラウンドに渡ってきたな。達成の構えを邪魔にしてきた。キリト、だいぶ上達したな。活水の構えも様になってきた。いえ、先輩みたいにうまく受け流すまでにはなかなかなれません。使いこなせるに越したことはないが、問題はないさ。キリトの剣は私以上に攻めの剣だ。攻撃の力を伸ばしていくことがさらなる上達への近道だろう。剣を交えるたび、お前のアインクラッド流は進化していく。毎度お前には驚かされるよ。さらに進化しないといけませんね。リーナ先輩をもっと驚かせるために。少し休憩してからまた再開しようか。限定試験では持久力の要となるからな。わかりました。I would say that, but they should put some things to play inside a game. Because this is supposed to be a game, not an extra, not an extra DVD for what are online. Kirito. Eh, なんだかあっという間でした。I'm getting the vibes already that I'm seeing an episode of Sword Art Online Alicization all over again. リーナ先輩、何だ？なぜ先輩は俺をそば好きに選んでくれたのですか？それはお前の剣、アインクラッド流の剣風に我が流派セルルト流に似たものを感じたからだ。つまりアインクラッド流が実践向きの剣術だからですか？ああ、だが我がセルルト流もキリトの剣に比べればまだ固いことをお前と剣を交えて思い知ったよ。そしてお前は入学試験で試験官と誰よりいい勝負をしていた。実はお前をそば好きに指名するにあたってはちょっとした慣習破りをしているのだ。慣習破り？先輩が？ああ、貴族の子女がそば好き練習を選ぶときは同じ貴族の、しかし等級が自分より低いものを指名するべし。そんな慣習があるのだよ。私がお前を指名した時は上級貴族代表どもが寮の部屋まで抗議に来たものさ。知りませんでした。それでも私はお前の剣の全てを知りたいと願ったのだ。わかるな、リーナ先輩。話しすぎてしまったな。そろそろ再開しようか。今度の検定試験は3回目。お前だけでなく他の修験士たちも力をつけている。油断せず対策を行って勝ち進むことだ。このまま実力を磨けばお前と裕次郎は昇級試験で上級修験士になれると考えている。はい。A few hours later. どうしたの、キリト。
ぼーっとして。数時間後。少しメディナのことが気になってさ。どうしたのキリト、ぼーっとして。喧嘩でもしちゃったの？少しメディナのことが気になってさ。メディナのこと？早く謝って仲直り。もしかして喧嘩でもしちゃったのかい？まあそんなところか。気になっているなら早く謝って仲直りした方がいいよ。メディナはキリトと違って繊細そうだし。まあそうだな。で、俺が怒りも繊細じゃないみたいな言い方だな。だってキリトは結構大雑把でぐいぐい人に踏み込んでいくじゃないか。僕相手だったら特にそれで問題ないけど、慣れていない人は驚くことがあるのかもしれないよ。なあ、まあ否定はできないかも。でもメディナはあの時確かに怯えていた。あの顔も声もメディナらしくなくて心配で。わかった、早めに謝りに行く。というか話をしに行く。うん、それがいいと思うよ。どうして食べてくれないの？よう、メディナ。どうして食べてくれないの？なんかこいつ今日元気に餌残してるし。よう、メディナ。具合が悪い。あれ？わからない。なんかこいつ今日元気ないな。餌は残してるし。近頃具合が悪いようだ。原因はわからないか。そうか。獣医なんて転職はこの世界にはないだろうし。どうしてここに来た？何？関わるなと言ったはずだ。え？いや、メディナにちょっと頼みたいことがあって。何？その。一体なぜ？そうだ、立ち合い。俺と立ち合いしてくれ。恐ろしいほど唐突だな。一体なぜ？試験がもうすぐだし練習したいと思ってさ。メディナの剣はすごいから対策にぴったりだ。 That's what everyone says just before getting beaten badly by Kirito. 付き合ってやる。だが低下剣はなしたぞ。 I don't know. It may go the other way around. Just...私の剣に耐えられるか。Utterly annihilated. Absolutely. I was going to. I would have liked it if it went the other way around, but I don't mind. See, you're incredible. You're even dodge.やっぱりメディナはすごいな。下段構えからの攻撃も完璧に回避できるなんて。この回避は父からの受け売りだ。正確にはオルティナ組織ダイナに突きつかる。また腕を上げたんじゃないか。
オルティナノスケってすごい。この会費は父からの受け売りだ。正確にはオルティナノスケ代々に受け継がれたものだ。オルティナノスケってすごいんだな。ああ、オルティナノスケは古きより武術に優れ、ハイノルキア流の非奥義を極めてきた。技を最後より自分のものにしているがゆえに、第三代目当主が非奥義天山烈火を発見して自分のものにした。メディナ、すごく早口になってないか。私が？なんだ、気に入らないのか。いや、メディナが楽しそうだからよかったよ。楽しそう？私が？ご先祖様のこと喋ってるとき、すごく楽しそうだった。メディナは本当にご先祖様を誇りに思ってるんだな。ああ。この前は悪かったよ。あのさ、メディナ。少し心理だったよ。メディナの問題。この前は悪かったよ。急に何を言うかと思ったら。友達が殴られたりするのを見て。少し無神経だったよ。できなかったんだ。メディナの話題なのに。それについて謝る気はない。それでも友達が殴られたりするのを見て黙っておくなんてできなかったんだ。だからそれについて謝る気はない。結局どっちなんだ。謝っているのか謝ってないのかさっぱりわからない。別にお前は悪くない。そうだな。もう俺もわからないよ。全く別にお前は悪くない。あの時は何より自分に苛立っていた。ただそれだけだ。なあメディナ、聞いていいかな。あいつのこと。あの男は私の婚約者だ。婚約者だって。婚約者なのに。なんであんなことをするか。婚約者だって。あの男の家は。婚約者なのに。オルティナノスケの配下を務める一族。 This family was a once なぜあんなことをするかって。あの男の家は過去オルティナノスケの配下を務める一族だった。だがオルティナノスケの欠陥品と呼ばれるようになって以来、奴らは何かとオルティナノスケにきつく当たり出したの。だからメディナを引っ張いたりするっていうのか。そんな奴の言いなりになるなんて。夫となる者には従わなければならない。それに奴の一族は皇帝主催の議会にて発言権を持つ。報復されるのが私だけならばいい。だが私の振る舞いはオルティナノスケに関わる全てに波及してしまう。だから機嫌を損ねるわけにはいかないってことなのか。もっとひどい。それに逆らってもっとひどい目に遭うのは耐えられない。私は入学試験に手を。あの時と同じ顔だ。入学してから一体何をそこまで恐れているの。メディナ。だから私は入学試験に手を抜いた。入学してからもそう。あいつに勝てば何をされるかわからないから。情けない話だがな。ご先祖様が見たら悲しまれるだろう。私らしくない。やっぱりそんなの変だ。全然メディナらしくないよ。ムカつくって言ってあんな奴を払いのける。私らしくない。間違っているのはあいつの方だ。戦っている時みたいに叫べばいい。強くムカつくって言ってあんな奴ので払いのけろよ。間違っているのはあいつの方だ。オルティナノスケは強く正しくあるべきなんじゃないのか。That's kidding for you. お前は本当に馬鹿正直で裏がないんだな。まるで心の中が常にそう割れた。オルティナノスケの家訓は強く正しくあること。心の中が常にそう割れば恥じることは何もないんだ。意図的が悪いぞ。おい、バカって何言ってんの。バカ正直とは言ったがバカとは言っていない。意図的が悪いぞ。心配しなくても私は上級修験士を目指し、最後の試合ではあいつを打ち負かして聖豪騎士になる。今はその日のためにおとなしくしているというだけだ。あんな奴を婿に迎えずに済むようにな。そして
オルティナの助の名誉を取り戻すために。いかに横暴な態度を振られようと、戦いの手を鍛えることは止められない。そのためにも、私は自分を鍛え続ける。いかに横暴な態度を取られようと、戦いの腕を鍛えることは止められないからな。なるほどな。今度は俺も本気で行くからさ。オーケーの事情。そうと決まれば早速だ。もう一度勝負しないか。レディア、今度は俺も本気で行くからさ。もっと本気になるってだけだよ。さっきは手を抜いていたとでも言うのか。まさか。もっと本気になるってだけだよ。望むところ。ではもう一度相手をしてやろう。I don't want to get demonetized for use of bad words. Then this game obviously does. That's funny. Okay. After the first update to this game, I saw one thing. I realized one thing: the loading screen time decreased by a fair marginal bit. A marginal bit, actually. The Northern couldn't connect to server. What's that about? Okay. Done.次は次の授業だよ。一緒に行こう。ああ、わかった。キリト、次は実技の授業だよ。一緒に行こう。まあ、わかった。はい、そうでしょうか。では、ユージオ君が先に守りをやってくれる。まあ、次は組になって上段二段構えからの回避の練習か。では、ユージオ君が先に守りをやってくれるか。まあ、いいよ。なんだ、どうしたんだ。違います、先生。オルティナドス殿が守りの構えを取る前に切り込んできて。なんだと。オルティナドスの違います。開始の合図は行いました。懲罰の対象とした。てめえが減って。やはりオルティナノスケの出身というだけあるな。懲罰の対象とみなす。来なさい。教師までもオルティナノスケを差別するのは。汚れた結果品と稽古しなくて済むわ。わかりました。人の味方だ。そうだね。うん、これで汚れた結果品と稽古しなくて済むわ。さて、レイの先輩との稽古も終わったし、雨の放課後。これはメディの。さて、レイの先輩との稽古も終わったし、おいメディの、帰るとしようか。どうしたんだよ。俺は、お前こそメディの。俺、手に何する。別に。おいメディナ、どうしたんだよ。お前こそ。あれ、手に何持ってるんだ。別に。文字は滲んでしまったが、水に濡れてボロボロになった本。でもこんなの、いや、これはメディナの教科書。文字は滲んでしまったが、読めないことはない。でもこんなの、禁忌目録違反じゃないのか。人のものを汚すなんて。汚していない。私の元を離れて一日が経過したわけでもないし、人のものを野ざらしにするなという法はない。本が濡れて使い物にならなくなったのも、たまたま雨が降ったという空前がもたらした産物に過ぎない。貴族たちの言い分はそうだってことか。欠陥品だろうと私も貴族だからな。その思考は理解できるよ。こんなのおかしい。先生にちゃんと言って。言ったところでどうなるんだ。あの教師の態度を見ただろう。ここにいる教師たちも皆貴族出身の者ばかりだ。欠陥品の一族の方など何があろうと持ちたくないだろうよ。でも私にはもう関わらない方がいい。お前までとばっちりに会うぞ。ただでさえライオス殿やウンベール殿にお前は睨まれている。自分から墓穴を掘るのはなさ。おい、メディナ、その子の子しか取らなかったんだ。次の日、後で猫にやるから、もう一つは取っておいている。おれ、メディナ、
その間一つしか取らなかったのか。おい、うん、お前、後で猫にやるからもう一つは取っておいている。準備いいな。なぜ私と一緒に食事をしている。なんだ。お前、私の話を本当に聞いていたのか。話って。なぜ私と一緒に食事をしている。お前たちまで無視をされるし、嫌がらせを受けるかもしれないぞ。もともと無視というか嫌味は言われ慣れてる。俺たちもともと貴族のお坊ちゃん方からは避けられてるからな。もともと好かれてないから。そいつらに嫌われても特にダメージ。もともと無視というか嫌味は言われ慣れてるというか。お前たち、そう、もともと好かれてないから、そいつらに嫌われても特にダメージ、あ、いや傷は受けないからさ。お前たち、もう早く食べないと次の授業遅れるぞ。急がないとな。嬉しい人つもりだぞ。ちょっとメディノかけてみる。もうキリトがグイグイ行きすぎるからだよ。キリト、そうかな。嬉しい人つもりだぞ。ちょっとメディノ追っかけてみる。え、キリト、グイグイ行き過ぎだって言ってからまだ5分も経ってないよ。一体何が狙いだ。狙いって。普通、欠陥品に人前で声をかけるやつ。メディナ、逃げることないだろう。だとしても一体何が狙いだ。狙いって。普通、欠陥品に人前で声をかけるやつなんていない。なら登場か。だとしても必ず裏があると決まっている。惨めになるだけだ。裏なんてないよ。同情なんかで。俺に裏がないって言ったのはメディナだろ。ならば同情か。同情なんていらない。惨めになるだけだ。同情なんかで友達やるほど俺は優しくないよ。私と友達になって得られるものは何もない。おめえを返上すれば。私は欠陥品だ。それは変わることがない。欠陥品は一人きりでいるのがふさわしい。泥を舐めさせられる。それが私の存在価値だ。おめえを返上するまでそれは変わることがない。いや、人に虐げられ泥を舐めさせられるのはオルティナノスケだ。本当にそうなのかな。何。いや、俺はそう思わないってだけだよ。たとえメディナが自分をそう思っていたとしても。お前みたいなセンスない。一番腹が立つ。ムカつく。せっこいか。なんでだよ。そんな気ないんだけど。お前みたいなおせっこい。一番腹が立つんだ。いや。おせっこいか。そんな気ないんだけど。おゆうこ、なんでついてくる。いや、次の教室も一緒だから。今、クソ、反論できない。一体どうやってこいつを巻くべきかって考えただろう。私の考えを読むな。へえ、当たってたんだな。はい、the conversation I saw there. That's clearly a Sundre class. Oh God, is it going to go on forever? It's gonna go on forever. それでいいのか。キリト、また課外授業の要請が来ているのだが、同行を頼まれ。ありがとうございました、ソルティリーナ先輩。ふむ、キリト、また課外授業の要請が来ているのだが、同行を頼まれ。そうか、なら仕方がないな。課外授業は3人じゃないとダメだし。ごめん、キリト。できたら参加したいんだよな。そうだ、そうか、なら仕方がないな。課外授業は3人じゃないとダメだし、とはいえできたら参加したいんだよな。そうだ、3人ってことなら。でも何してる。髪みたいなものを剥がしてもらってる。何してるんだ。髪みたいなものを剥がしてもらってる。メディナ、どうしたんだ。今はお前に構っている暇はない。あれ、この張り紙見るな。あら、オルティナノス初等霊士、髪を落としたようよ。そんなはずはないでしょう。王と追い出される貴族なんて。欠陥品の一族、オルティナノス家の王と追放令。そうよね。そんなはずはないでしょう。
王都を追い出される貴族なんて聞いたことがないわ。そうだ、そうよね。王都に住めない時点で本物の貴族かどうかも返せ。おい、何がおかしいのかしら。この掲示板は。だがこれは誹謗中傷じゃない。誹謗中傷、事実を伝達。いや、だからってここに書いてあるじゃない。オルティナノス、確かに我らオルティナノスケは欠陥品。しかし古くは氷協会を武に優れた一族として支えてきた。ならばなぜ欠陥品呼ばわりされ。それはオルティナノスケがそんな優れた一族だったなんて聞いたことないな。王都に住まわせてもらえない時点で。違う、何が違うんだい。説明。He would enter button as fast as I can. メディナ、 But I don't want to skip it obviously. まさか逃げると。確かに。私は、あれ。メディナ、どうしてムカつく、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 ムカつく。そうだ。ねえ、私は、あれ。じゃないわ。メディナ、どうして来たんだ。メディナ、用事があったんだ。メディナ、そう思ったんだ。You guys may pause. そうだ。ネスカ。We did, but I won't. バカじゃない。こんなことしたって。まあ、でも、メディナはそう思ったってだけじゃダメなのか。まあ、教えてくれないか。本当は欠陥品なんかじゃない。これまで生きてきて、一族が欠陥。メディナが誇りに思っている。オルティナノスケは最高裁判に、そこである秘密任務、だがその任務を我らオルティナノスケは全部。遠い昔、オルティナノスケは最高司祭様にで、そこである秘密任務、秘密任務、だがその任務を我らオルティナノスケの先祖。そして最高司祭様、最初の任務、それを知った皇帝や貴族たちは見る。そうしていつしかセントラルカセドラル。そんなことがあったのか。それにしてもまずは そして欠陥品と呼んだ最高司祭様は。メディナ、なぜかいつも急な右目の痛み。ただの体調気や。正確。もう、そうか、さっきの話を聞く限り、なぜそう思う。たとえ大切なに、ああ、そんな扱いを受けてもなお、長く、何より、私が行かなければ、Finally, guys, it's finished! わかった。やった今回だけだ。It seems like 3 hours. It's finally finished. I want to save it right now.So guys, I learned one thing. If you press G on the keyboard, if you're playing it on a computer, you can turn on the minimap. And you can go to any save point. Okay, I don't want to go there. Okay, I can do one simple thing. Here, and yep, there it goes. So,Thanks guys for seeing my video. This is Otaku Among Gamers, and I'll be back with the next video next week, same time. It's going to come out on Sunday, but I do videos on Saturday, so it's going to come out on Sunday on YouTube. So be there on Sunday. Next week, I'll see you then. This is Otaku Among Gamers signing off. Bye bye, and I'll do this. And bye!